はい、翡翠鍼灸院長たむたむです。本日も動画をご覧いただき本当にありがとうございます。今日はですね、じゃんって書いて何も書いてないんですが、前回の続きでですね、花粉症対策いきたいと思います。花粉症ですね。で、解毒編と排泄編ということで、前回お話ししてたと思うんですけれども、排泄は、肺が、関係しているというふうにですね、お話ししたと思うんですけれども、要するにですね、花粉がこう入ってきたときに、花粉は今も昔も飛んでたわけなんですけれども、そこについてる、大気汚染された物質とかがあって、化学物質的なものだと思うんですけれども、それを出す働きとして鼻水が出たり涙が出たりくしゃみが出たりっていう話をしたと思います。で、今日はくしゃみが出るときですね、使うツボ、咳とかでもよく使うんですけれども、尺卓っていうツボがあります。尺卓、尺卓ですね。尺が出てこない。尺卓、尺卓っていうツボがあります。尺卓、これはですね、字合ってるかな、ちょっと調べますね。尺卓、合ってると思うんだけどな。ちょっと待ってください。合ってますね。尺卓っていうツボがあります。尺卓。どこにあるかっていうと、肘を曲げた時にですね、こう力こぶやった時にですね、こう上腕二頭筋の腱が触れると思うんですね。ここに真ん中のところ、肘のところですね、肘のところ、肘関節のところ、内側ですね。で、上腕二頭筋の力こぶの時に働く筋肉の腱が出るんですけど、そのちょっと外側、こっち側ですね、この肘の、こう中華を肘の黄門っていう、線が入るところありますよね。ここの真ん中に腱があるんですけど、そのちょっと、親指側に、尺卓というツボがあります。尺卓ですね。これはくしゃみとか、あと咳ですね。咳なんかの時でもよく使ったりするんですけど、尺卓はですね、この肺の働きを高めてあげたりとか、くしゃみも咳も共通するのはですね、こう逆上してくるというかですね、こうってなりますよね。その時にこう尺卓っていうツボを使うとですね、結構抑えられたりします。で、この辺、くしゃみとか咳が出る人なんかだと、硬いこう高血といいますか、押すと痛かったり硬いこう、硬くなってるのを触れると思うんですけど、そこら辺目安にですね、使ってみてください。で、ここも、そんなに強く押す必要なくてですね、心地よい範囲でこう30秒から1分ぐらいですね、押していただいたりとか、あるいはこうさすってみたりとかですね、さすって心地よい方、経絡は体を縦に流れてるんですけれども、上から下にさするのが気持ちいいか、下から上にさする方が気持ちいいかで、気持ちいい方にこうさすっていただいたりとか、あと押してですね、ちょっとこう揺らしてあげるといいと思います。で、ここがこの尺卓っていうツボが通ってくると、咳とかくしゃみとかも減ってくるんじゃないかなと思いますので、ぜひ花粉症で、お困りの方、花粉症でくしゃみが出て困っている方なんかはですね、試してみていただくといいんじゃないかなと思います。はい、いかがだったでしょうか。本日もですね、最後まで動画をご覧いただき本当にありがとうございました。